どうも皆様こんにちは。今日はね、装備の紹介をしたいと思います。さあどうしようかな。まず見た目からいこうか。こんな感じで、まあコメントは後にしようか。うん、どう、舐め回すように見てたけど、こんな感じで意外とこっから見ると可愛くない？わかる、言いたいこと。頭出せもうね、頭がね、これじゃなかったら本当にね、俺100点の装備なんだなと思っております。まあただ汎用性は全くないです。うん、ちょっと見ましょうか。足引きの三宝というね、なんだこれ、御社じゃないか分かんないけど漢字読めねえよ俺。こんな感じで水属性の特化したヘビーボーガンとなっております。で、まあ、貫通も打てるんだけど、今回はね、貫通弾強化を抜きました。てか入れれませんでした。てか入れる必要ないのかなと思ってます。うん、水属性攻撃強化プラス2、属性攻撃強化、特定射撃強化、弾薬節約と、まあ見ての通り水属性に弱い相手にしかも持っていけないですよね。うん、でただね、特定射撃強化、これがね、乗るのがこの内臓弾だけなんですよ。だからなんて言うんだろうな、結構ね、俺ね、足引きをいろんな敵にモンスターに担いでいってたわけですよ。まあそうだな、まあ、ガルルガとかディノバルドとか、まあもちろん特にね、水がそこまで弱くない、まあリオレウスとかでも全然これでいってたんですよ。でね、俺はね、思ってるのがこの貫通水冷弾、これは貫通弾プラス水属性みたいな、要はプラスアルファの威力を持ってるんじゃないかと俺は思ってて使ってるわけですよ。でも実際、リオレースとか水ちょっとおるし、全く取らない敵でこれを打ち続けて殺せるのかどうかっていうのは分かんないんだけど、殺せるって言っちゃうからね、枯れるのか、うん分かんないんだけど、まあ今回はこのスキル構成なので結構水に弱い敵にしか持っていけないというか、まあ野良で言ったら印象が悪いという感じになっちゃうので、うん、まあ今回はそういうもう本当に水属性に弱いモンスターに特化した感じですね。でこのね、弾薬節約が意外とね、いいんですよ。 20% から 30% かなぐらい、弾をね消費しないことがあるんですね。結構でかくないですか、20と30。まあ20と30の差もでかいけど、だいぶねいいんですよ。でまあ特定射撃なので内臓弾だけでやりくりしたいですよね、できれば。うん、だからまあこれをつけたわけですよ。ただここに貫通弾強化を入ってたら、より汎用性が高くなっていろんなねモンスターに持っていけるんじゃないかと。ただ俺噂で聞いたんだけど、まだ調べてないですよ。うん、別に雑魚的で検証したわけじゃないんだけど、貫通水冷弾と書いてあるけども、ここの内臓弾には貫通弾のプラスは乗らないということを耳にしたんですね。それを耳にして、あの俺のライゼックス防具が本当に散りましたね。これ本当かどうか分かんないんだけど、でもそれの情報が有力であると。うん、でね、まあこれの防具のいいとこがもう一つだけあるんですよ。これね、防具の色が変えれるんですね。今、まあそれなら知ってるよって思うかもしれないですけど、ここのね、銅のパーツをこうやってカラーリング変えれるんですよ。で、なんて言うんだろうな、まあこの後ろがさ、赤とピンクじゃん。だからピンクにちょっとしてみるとか、赤にしてみるとか、ね。一応ね、ファッションの一環としてもね、かなり見た目が変わるので、面白いんじゃないかなと。で俺は今黒にしてるんだけど、この黒にしてる理由はですね、なんて言うんだろう、スカートをより目立たせたいからスカートがこれ俺の中でポイントで、頭の色変えてももう何もないんだから、とりあえずね虹にしといたもう本当にあのね、うっすらだけ変わってるの分かるかな、うん、そこしか変わらないんですよ。でもスカートと足と、鎧はかなり変わるので、うん、まあここでね、いろいろできるんじゃないかな。ピンクでもいいんだけど、ちょっとねアクセントにかけるかなと思って、うん、で黒だとありきたりなんですよ。だから赤にしました。でね、足も変えれるんだけど、足見えるかな、今ちょっとだけ見えてんだけど、
これね、下の靴下の部分みたいなところが変わるんですね。でね、これはやっぱ黒ですね。うん、赤にすると、まあ、こんな感じで、これも可愛いんだけど、やっぱり、ね、統一感、頭が黒くて、で胴も黒くて、なんか統一感が欲しいなと思って、やっぱアクセントを聞かせるために。どうどうですか。でね、一つだけ納得いかないことがね、やっぱりハンターだからか知んないけど、太ももが太いんすよね、こっちの女の子に比べて。どうでもいいか、どうでもいいか。まあでもね、意外と太もも装備としては優秀なんじゃないかなと、僕は思ってます。まあ、靴ログとね、見ての通りこんな感じでね、セクシーショットもいただけるので、ぜひおすすめです。あ、お守り紹介しなかった。お守りはね、こんな感じで、水属性プラス10があれば、つけれます。スロットなしでもいけます。なので、ある程度ハードルは低いのかな。うん、ただベイク S がね、古代魚とかドス大食いマグロとかを使うので、そこだけがきついですね。防御力は、お守り爪持って322ですね。持ってるよね、持ってるよね。うん、持ってる持ってる。まあこんな感じですね。うん、どうだろう、性能、うん、俺の評価的には結構強いと思ってる。ガルルガ、2つなガルルガとかにも全然持っていけるし、ただね、防御力が、うん、心もとないなと、うん、感じで思っております。はい、ということで今回は、防具紹介、足引きヘビーボガン装備ですね、紹介いたしました。これね、まあヘビーとは言ってるけども、ライトボガンの方でもかなり使い勝手はいいんじゃないかなと思ってるので、まあライト俺持ってないんでね、何とも言えないけど、ぜひ運用してみたいと思います。それでは、次の動画でお会いしましょう。次何しようかな。この装備でソロでもいいけどね、ガルルガとか、うん、やってみようかな。ただな、ガンナーソロはな、きついんだよな。それでは次のパートでお会いしましょう。バイバイ。